はい、自然の村からお届け札幌ジーンズ館。皆さんこんにちは。こんにちは。札幌でご活躍の方を1年365日毎日ご紹介しております札幌ジーンズ館です。私案内人の福津京子です。そして今日のゲストは自然の村施設長の下川原さんです。はい、はい、下川原です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。します。いやー、今日はこんな素晴らしいお天気の中、ね、本当にこういい時ですね。いやー、はい、私初めてここお邪魔しまして、札幌市の施設なので、はいはい、もっとね、ただの広場っていう原っぱかなっていうふうに想像してきたんですけど、もう素晴らしい施設ですね。そうでしょう。もうね、これだけ天気がいい時も狙って福山に来てもらいました。はい、そうなんです、はいはい、それではですね、今日は施設長の下川原さんにこちらの施設のご紹介を兼ねてですね、はい、たっぷりお話を伺っていきたいと思います。はいはい、3つのキーワードご用意いたしました。こちらです。よっ、ここも札幌市内です。原体験はドンガバチョ村、本物に触れる素晴らしさ、この3つのキーワードで伺ってまいります。はい、よろしくお願いします。じゃあまずは、はい、ここも札幌市内です。そうなんです、札幌市内なんです。札幌市内なんです。はい、遠いですけどね。いやいやいや、来る時に、はい、定山渓を抜けて、はい、宝平峡温泉に入るところを左に折れて、うん、宝平峡を通り過ぎてもうちょっと行った先、うん、その先にございます。そうなんです。こんないいところが札幌市内に、私初めて来たかもしれない。もうね、もったいないことしましたね。ひどい話ですね。今までどうやって生きてきたんでしょうか。本当にそんな感じです。素晴らしい場所ですよ。はい、ありがとうございます。お越しいただきたいと思います。はい、ちょっと施設のご紹介をざっと、はいはい、この後ろの方になりますけれども、うん、ここはコテージというね、お部屋、家型のお部屋と、それからモンゴルのゲル風の白いテントハウスというところ、はい、そこ向け、それと、普通の皆さんがテントを持ち込んでいただいて、はい、テントを建てて張っていただくテントサイトと、3つの宿泊の形態がありまして、はい、それぞれ、もちろん料金はいただきますけれども、はい、皆さんに楽しんでいただくという施設ですね。大変安価でございますし、はい、そして場所がね、ところどころに、例えば木の、森の迷路もあったりして。そうなんです、そうなんです。森の迷路があったりとか、はい、アスレチックをね、こう楽しむゾーンがあったりとか、はい、あとね、それ以外にも木工作でね、はい、例えば夏休みなんかお子さんたちに来てもらって、工作を作ってもらったりすると、夏休みの課題みたいなのあるじゃないですか、はい、ああいうやつの代わりにもなるからちょうどいいかなっていう感じですね。いやー、なんかデザートバイキングみたいですね。あ、そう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 、ここにあるものバイキング形式で自由にやって釣ってるんで、拾ったものを1年間乾燥させて、で乾燥させた後じゃないと割れたりなんだりするんで、乾燥させたやつをこうやって保管して道具にしてるんですね。うーん、素晴らしいです。はい、鯉もいるしね。はい、鯉もいるんです。鯉もね、とても怖い鯉ですけれども、もうちょっと木道を歩くとですね、えらい勢いで寄ってくるんですよ。いつも掃除のおばさんが時々餌をやるもんですから、人間の足音が聞こえると餌くれるもんだと思ってですね、こう鯉がこぞって、鯉と言わなくても来るっていう感じでしょうか。失礼いたしました。一番いいところは、この匂いなんですよ。匂い、はい、自然の匂いっていうかね、何にもないんだけれども自然の匂いと風の音、はい、これがもうもろに聞けるっていうところですかね。はい、それが一番のいいところじゃないかなというふうに思いますけれども、はい、いろんな体験ももちろんできるし、はい、ただこうキャンプをね、するだけじゃなくって、石窯を使って、ピザを皆さんに焼いていただいたりだとか、はい、から実はドラム缶ブローなんかもできたりするので。そうなんですよ、北の国からかみたいな。そうなんです。ドラム缶ブローですよ、巻きくべて、純と蛍はおりませんけれども、残念ながらおりませんけれども、はい、ドラム缶風呂は水を入れて、はい、お湯を炊いて、はい、巻きくべてね、巻きくべて、水で入るっていうところまで全部自分たちで、目の前が森で、そうです、はい、ちょっとしたいい感じライトアップされてですね、いい感じなので、あれいいですよ、はい、お湯加減どうですかとか、そうそうそう、巻きくべてみたいですよね。時々もしかすると向こう側で鹿くんが、犬の鹿くんがこっち側を覗くことがあるかもしれません。本当かなと思ってるかもしれません。本当なんですよ。本当なんです。本当なんです。そしておまけにここが札幌市内という、そうなんです、市内です。はい、すごいですよね。本当にもう大体市内っていうか本当に街の中から比べるとね、はい、気温も4度から5度ぐらい、ちょっとこう低かったりしますけれども、だから夏なんかは、街の中ものすごく暑くても、こう来るとちょっと涼しいっていう感じですかね。はい、1時間市内で車乗ってね、はい、来ましたから、はい、はい、
あの週末は割とやっぱり埋まってるんですが、うん、平日はまあ夏休み前は空いていますので、うん、あの今ご覧の道外の方なんかも ね、おすすめしたいと思います、はい、あの結構あの夏休み中も道外、とか、はい、札幌市内じゃないところからね、あの道内でも他の地域から来られる方たくさんいらっしゃって、はい、うん、ご利用いただいてますので、はい、ぜひ来てください。来てください。はい、ありがとうございます。では2つ目のキーワードに行きましょう。はい、